はい、皆さんこんにちは。さあ今回はですね、新型クラウンスポーツ Z ハイブリッド最終回をお届けしていきたいと思います。最終回はいつもねまとめになっておりますので、首都高を走りながらお届けしていきたいと思います。お、今回はいけそうだ。まずは西新宿の、コーナー、アダプティブクルーズコントロールのみで曲がれるか曲がれないかっていうところをねチェックしていきましょう。まあ、いつもいいところまで行くんだけど曲がれないっていうね、そんな感じではございますが、果たして今回どうか、ちょっと速度を抑えていってみようかな。さあ来い。あ、ダメか、ダメか。今 いけるかなと一瞬思ったんですけどね。そう、今一瞬ね、お、これもしかしたら行くかもと思ったんだけれども、やっぱり曲がりきれなかったというところでございます。まあこのクラウンスポーツハイブリッドモデル、街中ワインディング高速と、走ってきましたけれども、いや本当にねいい車ですよ。あの本当乗り心地良くて、なおかつ走って楽しい、そんなね車に仕上がってます。スポーツと聞くとね、どうしても硬いのかなと一瞬ね考えてしまうかもしれないんですけれども、この車はそんなことなくて、しっかりねしなやかな乗り心地を、兼ね備えたクラウンの、スポーツといった、仕上がりになっております。このクラウンスポーツにはね電子制御サスペンションは備わっていないんですけれども、専用のサスペンションと柔らかい21インチタイヤが相まって非常に乗り心地が良くなっているクラウンスポーツになっております。ここはねすごいですよ。本当ねクラウンシリーズの実力ものすごく高くて、このクラウンスポーツがクラウンクロスオーバーやセダンとどっか似てるところがあるのかって言ったらそんなことなくて、ちゃんと明確なキャラ分けができているっていうね、そういった形になっていますから、この辺はね本当クラウンシリーズの実力が恐ろしいです。つい先日クラウンスポーツの PHEV が発売になって、その次はエステートになって、ようやくクラウンシリーズが揃うということになるので、これ非常に楽しみですよね。でやっぱりクラウンスポーツの PHEV も試乗してみたいですね。これどのぐらいあのハイブリッドと違うかっていうところもね気になりますから、このあたりも試乗できる機会がありましたらお届けしていきたいと思います。でこのクラウンスポーツはね本当デザインがめちゃくちゃかっこいいので、あのデザイン買いしてもこれはね損しないと思います。デザイン買いしても乗り心地いいし走りいいし、これ間違いないので、そうデザイン買い可能な車ですね。いやでも本当今回クラウンスポーツを1日試乗させていただきましたけれども、あの本当ね気になるところが少ないですね。気になったのはやっぱり、気になったっていうか、まあ、ここは本当差別化しないでほしいなって思ったのはパドルシフト。あのハイブリッドにもやっぱりパドルシフトはもう絶対あった方がいいと思います。うん、絶対にあった方がいいと思う。やっぱりねこのスポーツにパドルシフトがあるとないとでは気分的に違うと思うし、そうここはねぜひ、どっかのねマイナーチェンジのタイミングかなんかでですね装着してほしいなとは思います。まあ細かいこと言うとね、高速走ってた時にちょっと風切り音大きめだなって思ったりしましたけれども、まあ基本的には、非常に良い車だなとは思いました。このクラウンスポーツ、ご契約されている方ねいらっしゃると思うんですけれども、いやこれ本当に良かった、楽しかったです。はい、まあ今まで、クラウンクロスオーバーセダンそしてスポーツ
と、試乗させていただいておりますけれども、インパクトで強烈だなって感じたのはやっぱりクラウンクロスオーバーの RS デュアルブーストハイブリッドのモデルになりますが、加速感であったり、あとはコーナーの接地感、本当に磁石がついているかのような車の動きをするあの安定感、あれはめちゃくちゃインパクトはあったなというところです。で、乗り心地で言うとやはりセダンですね。セダンの乗り心地は極上だなと本当ね思いましたので、乗り心地はセダン、そしてこのスポーツは何かって言ったらやっぱり機敏さ軽快感にあると思います。このスポーツ専用にセッティングされている DRS の効果も相まって、ハンドル操作に対して本当にキビキビ動いてくれるといった車になっているので、やっぱり三者三様個性がしっかり出ているなというね、そんな印象ですよね。で、この次に出てくるエステート、あのエステートはどんなテイストで来るかっていうのはもう自然と楽しみになりますよね。そう、エステートはどんな感じで仕上げて販売してくるのかっていうのはものすごく興味深いところでもありますから、そちらもお届けできる機会がありましたらお伝えしていきたいと思います。さあ、そろそろですね、燃費報告ポイントになるんですけれども、ちょっとね渋滞しちゃっておりますので、もうここで発表しちゃいたいと思います。今回の総走行距離、いつもと同じルートなので150キロです。はい、150キロ走ってリッターあたり 23.3 キロになりました。いや、これはすごいんじゃない？このね、燃費の数字はプリウスより良いですよ。プリウスの E4 より良いと思います。確かね、プリウスの E4 が20キロぐらいだったと思うんだよな。そう。ね、このクラウンスポーツ、プリウスに比べて空気抵抗のあるね、そんなボディ形状してますけれども、 23.3 キロ出ちゃいましたね。いや、これはちょっとびっくりした。いや、このクラウンスポーツで23キロ出れば十分すぎるぐらいの燃費だなとは思います。素晴らしいね、これは本当素晴らしいと思う。特に今回燃費を意識した、まあ、この1日市場ではそうなんですけれども、燃費を意識した走りは全くしてません、ね、アクセルガンガン踏んだりもするし、燃費のいい走りはしてないんだけれども、これぐらい出ちゃうっていうところがすごいね。やっぱり EV 走行率が高いんだろうな、これ。今回ですね、なんと23キロ台の、びっくりする燃費が出ましたので、これにて1日市場終了したいと思います。クラウンシリーズの動画に関しては概要欄にリンクがありますので、ぜひそちらもですね合わせてご覧いただくと、クラウンクロスオーバー、セダン、スポーツ、おのおののね違いがわかると思いますので、ぜひご覧いただければと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。チャンネル登録もお待ちしてます。